はい、皆さんこんにちは、鳥居です。今日はですね、バリ島の歴史、主に観光の歴史についてちょっとお話をしたいと思います。バリ島の歴史って言いますとかなり長いものがあります。いつ頃からバリ島に人が住んでいたのかはっきりした資料はないんですが、多分紀元前から住んでたんだろうと言われてます。先日動画の中でご紹介しましたプナタランサシ寺院にありますペジェンの月と言われる銅の大きな鼓、これは紀元前3世紀ぐらいのものだよって言われてますんでね、それよりももっと前からずっと人は住んである程度の文明はあったんじゃないかなと言われてます。だいたいですね、2世紀から5世紀ぐらいになりますとジャワとの交流っていうのがすごい盛んになるんです。そして8世紀から11世紀にかけてジャワから有名なお坊さん、徳の高いお坊さんが何名も来られて、いろんなところにお寺を建立されたりしてました。なぜその頃に お坊さんが来られたかと言いますと、やはりアグンさん、霊峰アグンさんと呼ばれているくらいですのでね、そちらをお参りに行くということで、たくさんのお坊さんが来られたということです。まあこれがね、観光の始まりって言っていいのかどうか分かんないんですけどね、まあそういうのくらい古い時代から、島の外から人との交流っていうのはあったということです。そして時がぐーんと飛びまして19世紀、この頃になりますとオランダによる植民地化が進みます。歴史の授業で習ったことあると思うんですけど、東インド株式会社、こういうね、世界初の株式会社、これオランダなんですけどね、がこういう東南アジアとかをずっと植民地化していったんですね。その中の一つとして、ジャワとかバリ島の植民地化っていうのが進んでおりました。もちろんすでに、その当時バリ島には王国がありましたので、いくつかの王国は抵抗しました。ところがやっぱりね、オランダ軍っていうね、強力な武器を持ってる軍にはかなわなくて、1908年、クルンクン王国とウブドのある隣の県ですね、クルンクン王国でププタンというものが起きまして、これによって、オランダ軍が完全にバリ島を全て支配したということです。で、今言いましたププタンにつきましてはですね、また何か別の機会でお話をさせていただこうと思います。そして1920年、バリ島の北にありますシガラジャという土地があるんですけど、そこに港ができまして、オランダ王立郵便船の定期就航っていうのが始まったわけです。で、この時の航路がね、ジャワからバリっていう航路なんですけども、すでにヨーロッパからジャワに行く航路がありましたんでね、この航路を伝わってヨーロッパから数々の人が訪れたということなんです。そして1931年、フランスはパリで植民地万国博覧会っていうのを行われたんです。その当時ヨーロッパの、ね、いろんな国は植民地をたくさん持ってましたんで、そういう各植民地からいろんな珍しい文化とか産業、産物なんかを一斉に、展示する、そういう博覧会が行われたそうです。で、その時にですね、このウブドのプリアタンにありますグヌンサリ劇団、実はこれね、このグヌンサリまだあるんですよ。このグヌンサリ劇団がパリに行って、でバリのガムランと伝統舞踊の公演をしたんです。で、それを見たヨーロッパの人たちは、わあすごいってことになりまして、一気にバリブームっていうのがヨーロッパに起きたそうです。そのバリブームによって、芸術家をはじめたくさんの人がバリに訪れたということで、まだこの時のね、こういうブームが残ってますので、未だにヨーロッパからバリに訪れる人っていうのは多いわけなんですね。そして1942年の2月、日本軍がバリに侵攻します。で、この時に20日間で、バリにいたオランダ軍を全て追い出して、日本軍がバリを占拠するって形になります。で、この時なぜ20日間で、日本軍がバリ全土を抑えられたか、これにつきましてもね、いろんな、話とかがありますので、ぜひ皆さん自分でね、検索とかして調べてみてください。戦争中の話はね、いろんな話あるんですけど、今回は置いときまして、1945年8月16日日本は一応敗戦って形になるんですが、その翌日の1945年8月17日スカルノ氏によってジャカルタでインドネシア共和国独立宣言っていうのがされます。実際独立したのはもうちょっと後なんですけど、この独立宣言をした8月17日がインドネシア建国の日、独立記念日ということで、今でも国民の祝日になっております。この時に独立宣言をしたんですけど、まだオランダがインドネシアを諦めてるわけじゃなかったということで、再度オランダによる植民地化が始まるんです。
これに対してやはりスカルノさんをトップにしたインドネシア軍というのは徹底抗戦をするんです。でこの時の話もいろんな話があるんですよ。あのウムラライ少佐の話とかもねいろいろあるんですけど、今回はちょっと割愛させていただきます。そして1950年、やっとインドネシア共和国が独立したという形になります。でちなみにね、1959年、この年に金高薫世界の旅第80回で宗教と芸術の島バリということでね、日本に初めてバリ島が紹介されたんですよ。でね、私この金高薫の世界の旅が大好きで、子供の頃よく見てたんですけど、私この1959年まだ生まれてなかったんでね、このバリの回は見てませんでした。ただね、そんな昔に金高薫さんがバリに来てバリのことを日本に紹介していただいたということでね、ちょっとすごいなと感動しているわけでございます。この金高薫世界の旅なんですけど、 TBS オンデマンドでねなんか見ることができるそうです。ちょっと有料になるんでね、ぜひ興味のある方はちょっと TBS オンデマンドの方をちょっと調べていただきたいなと思います。そして1962年、根本直子さんという女性がこのスカルノさん、もうこの時は初代大統領になってました、スカルノ大統領の第三夫人になります。この根本直子さん、今でいうデヴィ夫人でございます。でなぜね、根本直子さんがスカルノさんと結婚してデヴィ夫人になれたのか、どういうきっかけで結婚できたのか、これはねまたご自分で調べてください。これもいろんな話があるそうです。そして1966年、サヌールにバリビーチホテルが開業します。今でもねありますね、サヌールのバリビーチホテル、ちょっと名前はね変わったそうなんですけど、でこのホテルがなぜできたかと言いますと、日本の敗戦賠償金、まあ日本がね戦争を負けていろんな国にね賠償金を払ったんですけど、その一部を使って、サヌールにこれからの、観光の目玉にしようということで、そういうビーチホテルっていうね高層ビルが建てられたということです。さあそして1967年、デンパサールにウムラライ空港が開港します。これによってね、これまでバリ島の入り口玄関っていうのは北のシガラジャの港だけだったんですね。それが南部デンパサールにウムラライ空港ができたということで、玄関口がそちらに変わってしまったわけなんです。そうなりますと南部がどんどん発展して、シガラジャの方はちょっと寂れちゃったなって形にこの後なるわけです。そしてこのデンパサール空港ができたことによってでバリに来る観光客が一気に増えました。それによっていろんなところでホテルとかレストランがボンボン建つことになったんですけど、これがねもう無秩序無計画でレストランとかホテルをボンボン建ててしまったということで、インドネシア政府がこれはいけないと思いまして、ヌサドゥアに政府主催のそういうリゾートエリアを作ろうと、こういう政策が起きました。でこれによってできたのが今のヌサドゥアのリゾートエリアですね。あのゲートがあって入るときに全部チェックをするあのホテルエリア、あれができたということです。でそれまでねあそこっては何もなかったそうなんですね。昔の人に聞きますと、小さな漁村があっただけで、その漁村の人たち漁民を全部移して、そこにヌサドゥアの、ビーチホテルエリアを作ったということなんです。でちなみにそのどいてくださいとどかされた漁民はどこに行ったかっていうと、ジンバランの空港の南側に移ったんです。で今ジンバランに漁港ができて、それをもとにあのジンバランのシーフード屋台が並んでるということなんです。さあその後ですね、大体1985年から2000年にかけて日本で空前のバリブームっていうのが起きるんですね。でなぜこの時に日本でバリブームが起きたのかっていうのを、私 Facebook なんかを使ってその当時のリピーターの方にいろいろ聞いたんですよ。そうしましたら大きく分けて3つの理由があるそうです。で1つはバブル、もうこの頃ね、もう1985年がちょうどバブルのピークだった頃でしょうかね。やっぱバブル景気ってことで、もう日本中お金持ちばっかいたと、そういうことでよし海外旅行に行こうという、そういう機運がすごい高まってたっていうことなんです。で2つ目がサーフィンブーム、日本でもこの当時もうサーフィンがすごい盛り上がってまして、いろんなサーフ雑誌ができたそうなんですね。でそのサーフ雑誌がことごとくバリ島を特集したそうなんです。バリはサーフィンのメッカ聖地である、そういう形でね、特集したんで、やっぱサーファーたちがあバリ来てっていう、そういう気持ちになったということです。そして3つ目が第二のハワイ計画、もうこの当時すでに憧れのハワイっていうのがあったそうな
でこのバブル景気の時やっぱみんな海外行こうっていうことでやっぱみんなハワイだハワイだって結構ハワイ行ったんですよ。もうその時は完全にハワイはリゾートとして確立してましたからね。ここで出てくるのが HIS なんです。で HIS がやっぱリゾートとしてハワイをやりたいんだけども、すでにかなりの旅行会社がそこを抑えてる、特に JTB ががっちり抑えちゃってるんで、なかなか HIS としてもハワイにもっとガンと食い込むことができない。そこでハワイに代わる第二のリゾートとしてバリ島に白羽の矢を立てた。こういうことでバブル景気、それからサーフィンブーム、それから HIS による第二のハワイ、こういうことでね、1985年から2000年にかけて日本でバリ島ブームっていうのがドーンと起きたそうなんです。その当時のリピーターさんに聞きますと、本当に今のウムライ空港がね、日本人だらけだったと。それで見るともうハワイの空港じゃないかと思うくらい人が溢れてた。で飛行機も直行便はガルーダと JAL だけだったんですけど、他にも今はなきコンチネンタル航空とかね、いろんな経由便もあって、本当に日に何便もあったそうなんです。それでたくさんの人がバリに来てたよって話を聞きました。ではその当時どのくらいの日本人が来てたかというと、だいたい年間40万人このくらいの日本人観光客がバリに遊びに来てたよという話でした。さあこうやってバリブームがガーンと上がったんですけど、ここに水を差したのが2002年のクタの自爆テロ。今でもクタレギャン通りに自爆テロの慰霊碑があります。そこで、大規模な自爆テロが起きました。でここでやっぱねガーンとお客さん減っちゃうんです。でその後で1年2年経ってだんだん復活してきたかなと思ったところで、また2005年、今度はジンバランで自爆テロ、こういう2度の、ね、自爆テロを受けてバリ島の人気っていうのはぐわって下がっちゃうんです。それでもですね、あのフェニックスバリ島って言われたんですけど、そこからまたじわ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 観光客は増えてきました。それでですね、あの先ほど言ったバブルブームの頃のように年間38から40万人の日本人がバリ島に来るようになったんですけど、2008年のリーマンショック、これも日本景気がねガーンと落ちたことだったんですね。まあ、バブル崩壊もあり、リーマンショックもありで日本景気がどんどん下がっていっちゃった。それによってだんだんやっぱ海外旅行しんどいな、バリに来るのも大変だなってことになってきちゃったということで、さらに追い打ちをかけたのが2009年の日本人旅行者殺人事件。日本人の、ね、女性がちょっとねかわいそうなことにちょっとバリ島で亡くなった、殺されてしまった、こういうこともあり、さらにさらに2010年、 JAL 直行便の廃止。まあこういうことでね、もう本当に日本におけるバリムームっていうのはどんどん下がっていっちゃったということです。本当にねこのグラフがあるんですけど、2008年からずっと右肩下がりになって2010年からガンと落ちちゃうんですね。で直行便がこのことによってガルーダインドネシア航空1本になっちゃったんです。そうしたらガルーダの飛行機代がガーンと上がっちゃいましてね、もちろん経由便はあったんですけど直行便がないということで、バリ島に来る日本人の数っていうのは減っちゃったということなんですね。それでもですね、そういう苦難を乗り越え、2011年からだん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 日本人観光客が増えてきました。さらに2017年にはエアアジアの直行便っていうのができてね、ここでよしまたこれで日本人観光客が増えるなと思った矢先に起きたのがアグンサンの噴火危機。これが2017年9月のことでした。これによってね、みんな噴火するぞっていうことで一斉に観光客を引いちゃったんですね。そういうことでエアアジアのバリ島直行便も採算が取れないということで、とうとう廃止になってしまったということで、そこからまた観光客がグワーンと降りて、年間で日本人観光客数が20万人を割ってしまうようになったんです。それでもね、なんとかバリ島、直行便はガルダ1本なんですけど、まあ、なんとかなんとか少しずつ盛り上がるかなって思ったところでこのコロナということで、今は観光客ゼロなんですけど、そういうことでね、本当に幾多の困難を乗り越えながらもバリ島の方は頑張ってきたんで もので、このコロナもきっと、収束すればまたぐわっと観光客増えるんじゃないかなと期待しております。ということで、はなはだ簡単ではございましたけど、バリ島の観光の歴史についてざっとご説明させていただきました。この動画が面白かったよ、役に立ったよということでしたら、高評価、グッドボタンをよろしくお願いいたします。また私こうやってバリ島のいろんな情報をアップしております。バリ島って面白そうだな、バリ島行ってみたいなって方、ぜひぜひチャンネル登録の方をよろしくお願いいたします。またツイッター、フェイスブックで最新情報を流しておりますので、こちらのフォローもお待ちしております。ではまた次の動画でお会いいたしましょう。さよなら。